長渕剛、若林師匠の告発を報じるメディアについて衝撃のコメントを発表。どうも、こうすけです。本日はですね、かねてより話題になってました、長渕剛、若林師匠問題を切っていきたいと思うんですけれども、こちらの動画も皆さんご覧になったと思うんですけれども、若林師匠さんが、告発をしたと。ある、大物芸能人に対して。で、それはね、長渕剛だということで。で、その長渕剛さんがメディアを通して、若林師匠さんに対してのメッセージと、直接若林師匠っていう名前出さなかったんですけれども、それを報じるメディアについて怒り爆発の衝撃的なコメントをしたんで深掘りしていきたいと思いますんで、まずはね、こちらかなり過激なワードとかもあるんで、そこはこちらで編集してお伝えしていきたいと思いますんで、よろしくお願いします。ではちょっといきますね。最終的にお伝えすると、その N さんに持ってこられて、されて、ぶるわれて、最終的に、なんでかわからないですけど、お前なんか芸能界にいられないようにして海にしてやると、俺の周りにはそういうことができるやつがいるんだっていうふうに言われたんです。要は言われたんですよね。それがね、 1,2,3 回ぐらいありましたね。撮影入る前ですね、セリフ合わせしたいってことですから。私はそれで PTSD になっちゃったんですよ。あまりの、テレビのニュースとかでね、で捕まってる人とか見たことあるし、うちの父もこう結構お母さんのことね、炊飯器出たりとかっていうのは、だからそういうとか、そういう恐怖の中でずっと生きてきてて、まさか目の前で父親以外の人がこう、なんか振るっていうのが初めてで、自分に対してもうあまりのショックと恐怖で持ってきて、それで一番最初に来た時だったかな、彼は車で来たんですよ。何の車かっていうと、ベンツです。で、彼はやってたわけだから、私は絶対やってません。私はやってないです。彼がやってたから、車運転して帰れませんよね。だから私に車の鍵を渡したんですよ。それで彼は、その前にだ、ごめんなさい、その前にね、これはちょっと言うとあまりにも下世話な話になっちゃうんだけども、私に目隠しをさせたんですよ。私に目隠しをさせて、ライター、青いライターでした。でもそれが先ほども言ったように、私のライターなのか、名前言いそうになっちゃった、 N さんの持ってきたライターなのかがちょっと覚えてないんですけど、ちょっともうストレートに言いますね。私目隠ししろって言われて、そのライターをに突っ込んで一人でやってろって言われたんですよね。それで、格好だけそういうことはしましたよ。そして私目隠ししてる時、なんかシーンとしてるんですよ。その N さんが部屋にいるのに。で、私は目隠しをこうちょっと上げたんですよ。そしたら部屋を物色してたんですよね、その N さんが。何やってんだろうと思って、うわ、これ本当にまずいことになってると思う。ということでね、ちょっと過激なワードが多すぎて使えない、過激なワードは全部、着させてもらえたんで、本当に言ったことは多分ツイッターとかに上がってますんで、ただ大体察することはできると思うんですね。要はひどいことをされたということでして、で N さんっていうのは誰かっていうと、こちらでもう、言っちゃってますね。さっきのライブ配信かな、それ終わった後に、若林師匠さんが長渕剛さんのお話ができ良かったと思っております、当分 X はお休みしたいと思います、またお会いできる日を楽しみにしています、さようならと。N さんってずっと言ってたんですけれども、その後の投稿で、長渕剛さんってもう言っちゃったってことですね。でここに来て長渕剛さんが引退ということで、2025年の桜島ライブをもって引退すると
いうことで、で、ちょっと中道剛さんの方はなかなか声明は出してなかったんですけれども、ここに来てね、こちら、成田悠輔さんとの対談でですね、思いの丈を語ったということでね、若林さんの告発を報じたメディアに対しての怒りですよね。今話題になっている伊藤淳也とか抹茶関係に対してのメディアの方もちゃんとした証拠を持って報じてるんだろうと思うんですけれども、それでもメディアへの怒りをぶちまけたんですけれども、YouTube チャンネルリハックに出演し経済学者の成田悠輔さんと対談したと。で、過去に週刊誌と対立した長渕は、人の心を踏みにじったように事実だけを書き立てて真実を喋られないように封じ込めてしまう、そういう暴力より強烈なもの、僕は悔しいけど涙が出たと。マスメディアというものが卑怯であり、また死にたくなるような人の心の中に突っ込んでくるようなものであったことは事実ということで、まあちょっとこれ具体的にいつの、多分何年も前の過去の話だと思うんですけれども、まあ若林さんの告発もそういうの全部ひっくるめてメディアに対しての怒り、ただ事実だけを書いて封じてしまうと。事実を書くってことはもうそれが武器である、それはねすごい暴力であるということまで言ってます。で、誹謗中傷などを精神的に追い込む風潮ですね、まあ SNS での話ですね。で、戦う仲間が一人いたら命を落とさずに済むかなって感じる、仲間が一人いてそいつと心の話をして戦っていこうと。僕は連帯という言葉がすごく好き、なぜかというとないからですね、この国にないように感じる、今日本国民連帯ないけどその仲間で戦っていくのが好き、まあだから誹謗中傷で追い込まれても仲間で戦っていこうっていうことですかね。で、その上で体を使って苦しいとかきついという共通言語を持っている連中は、そこに仲間意識が生まれると、それが一人でもいると心の安らぎになるし力に変わる。おそらくまあ苦しいきついってお互い言い合ってれば仲間意識が生まれて苦難困難に立ち向かえる力が湧いてくるんじゃないかということで、具体的にね、若林さんの告発についてはネットでめちゃくちゃ話題になってるから長渕さんの耳にも、ね、多分入ったと思うんですけど、まあ、そこはちょっとあえて言わずに、そういった事実だけを書き立てて真実を喋られないように封じ込める、おそらく若林さんが言ったことに対して長渕さんが喋られないように封じ込めてしまう、そういう強烈な暴力についてのアンチテーゼだったんじゃないかなということで、どうでしょうね、あの動画だけじゃちょっと警察とかねが動くかわからない、ただ愚痴を言いたかっただけなのかもしれないですね。あのまっちゃんの事件に端を発して、若林さんがちゃんと警察に告発して、刑事事件にすれば問題になってくると思うんですけれども、確か長渕さんは過去に捕まったりいろいろしてた記憶があるんで、やっでそうかなっていう気はしましたけれどもね。まずそうですね、これはね、周りがどういうふうに対応していくのか。ただ長渕さんの一つの引き際として、来年2025年、桜島ライブをもって引退ということで、自分の引き際をもう見せてるんで、まあそれでまあ周りが納得するというか、ね、若林さんが納得していくかどうかっていうのはありものなんですけれども、ということでね、前々からこの若林司法長渕剛問題はね、それを検索して、うちの動画にたどり着く方は結構いらっしゃったんで、この長渕剛さんが声明を出したタイミングでね、動画を出そうかなと思った次第でございます。ということでね、今回は長渕剛、若林司法の告発を報じるメディアについて衝撃のコメント発表という動画になりました。皆さんはね、こちらについてどう思いますかね。中林剛か若林翔か、どちらのコメントを皆さん信じますかね。ご意見聞かせていただければ幸いでございます。では最後までご視聴いただきありがとうございました。